デメリットやばすぎシアン EX 速報。じゃあおはようございます。ファルと申します。ということで8月10日本日よりシアンの砂浜 EX が解禁されましたので、皆さんと一緒にいろいろね確認していきたいなと思います。もうとにかくデメリットがきつくてね、すでにヒーコラ言っているわけなんですけれども、シアンの砂浜 EX からこんにちはということで、もろもろねチェックしていきたいなと思います。ってことでね、まずフィールドの雰囲気こんな感じになっています。 BGM はねちょっとまだ夜なので通常のシアンの砂浜と特に変わらずなんですけれども、なんかねやっぱちょっとこう秘境の入り江みたいなところで海沿い崖際みたいなね感じなのかなと思います。ちょっとしたプライベートビーチ的なところだったりとかするのかもしれませんね。 OK ってことで、皆さんが気になっているであろうところ、まずは見ていきたいと思います。このねシアン EX はバフデバフ強化弱体化が通常の若草 EX より大きいんじゃないかと言われていたんですけれども、 EX フィールド効果こちらとなりました。シアンの砂浜 EX のフィールド効果とボーナスは以下の通りです。 EX フィールド効果、 EX フィールドに移動するたびにランダムなフィールド効果が1つ付与されます。好きな木の実メインを拾うポケモンのお手伝い能力が強くなる。お手伝いポケモンの発動時のメインスキルレベルがプラス1変わらず、お手伝いポケモンのお手伝い時間が 20% 短くなるということで、若草 EX の 10% からさらに 10% 足されまして 20% メイン木の実のポケモンは速くなってくれます。そしてお手伝いポケモンの最大所持数がプラス5ということで、だいぶね速くなってしまうからなのか、最大所持数もちょっとだけ追加してくれるみたいです。ここは完全に新要素となっていますね。そしてこの後がとんでもない。好きな木の実を拾わないポケモンのお手伝い能力が弱くなる。お手伝いポケモンのお手伝い時間が 35% 長くなるということで、若草 EX は15% のデバフがあったわけなんですけれども、まさかの 35% プラス 20% 特盛りということで、ね、やばすぎないね、お手棒 3,4 枚分さらにプラスで逆お手棒を食らうというね、とんでもないフィールドになっております。マジでやばいね。 35% はちょっと本当に、だってねメイン木の実のポケモンとのお手伝い時間差はもう 55% 分ついてしまってるので、実際に計算するとまた全然違うと思うんですけど、かなりとんでもないですね、一旦シアンの砂浜 EX とんでもないよということで、その他のボーナスは色違いのポケモンと出会いやすくなる、EX のいつものやつ、そして一部の特別なポケモンと少し出会いやすくなるシアン EX はスイくんですねがありますが、まずねバフでバフこんな感じになりました。トープ EX 以降もこれで来るんでしょうかね。これがシアン EX となります。ってことで本当にメイン木の実がかなり強くなければならないといったところで、サブにも入れなかった木の実たちのポケモンは相当な弱体化を余儀なくされるということになります。普段からねいいキャンプチケット使っててお手棒も3枚ぐらい積んでますよみたいな人であれば、普段の無課金パルぐらいの働きはしてもらえるのかなと思うので、そういう意味ではねなんとかなるのかなと思わないでもないんですが、やっぱねキャンチケ常用してるわけでもない人間にとっては相当厳しいですし、やっぱねメイン木の実になるのもシアン EX は水、飛行、フェアリーのどれかで確定になってしまうので、そのヒーラーのポケモンとかがね入れられなかった時かなり苦しくなりそうだなと思ったので、結構本当にポッタイシもシアン EX だと強そうだし、林亀とかそのいろんなタイプのねヒーラーを揃えておくとかも本当に重要になってきてるかもしれないぐらいのお手伝いスピードマイナスだなと思いました。これ本当にポッタイシ林亀が結構冗談じゃなくなってきてるなというねのを感じましたね。そんなシアン EX となっています。厳かに波が打ち寄せる浜辺、柔らかな光が差し込み心安らぐ場所、広く続く海辺が新たな発見を予感させるということでね、ちょっとカミカミだったわけなんですけれども、何やら素敵なフィールドでありそうな
でもやっぱねちょっと秘境みたいなねところは感じられる、そんな説明になってるかなと思います。ちなみに通常のシアンの砂浜が穏やかな海の風が心地よい、細かく白い砂がどこまでも続く水タイプのポケモンが多く生息しているというね、説明になっていたわけなんですけど、やっぱねどちらかというと通常のシアンの砂浜はがっつり海辺の砂浜であって、この EX に関してはちょっとね奥まったところのプライベートビーチ入り江みたいな雰囲気を感じますね。さあということで出現するポケモンも見ていきたいと思うんですけれども、ここねいきなりとんでもない情報が参ります。フィールド図鑑見ていきましょう。まずはウトウトタイプミニ竜がいます。まさかのこのフィールドミニ竜がいますってことでね、通常のシアンの砂浜のフィールドと見比べながら見ていきたいと思います。ってことでまずウトウトタイプ全部で64種類の寝顔があります。通常のシアンの砂浜は52種類ということになっているので、むしろ増えているという感じですね。ってことでまず早速キャタピーがいなくなっております。これはね事前に分かっていたことかなと思うんですが、マダツボミもいなくなっていますね。そしてコダック、カイロスがいて、ミニ竜、白竜、海竜参戦ということで、600族、シアン EX にも出てきてくれるし、さらに超強ポケモン、ミニ竜、海竜であるということでね、これを探しに行く価値はちょっとありそうだなとは思わされますね。さあそしてツボツボヘラクロスは特に変わらず、キモリジュプトルジュカインが出現して、ゴクリンがいなくなってしまってますね。そしてグレッグル、ドクロッグはおりますが、通常のねフィールドの方にはラウドボーンがいたわけなんですが、アゴジムシ、デンジムシ、クワガノン、ジジーロンが追加されるという感じになってます。まさかのミニ竜族とジジーロン、そしてもともとゴールド限定だったアゴジムシが出てきてくれるということで、若草 EX もラルトスだったりココドラの出現があったわけなんですけれども、もともとねフィールド限定的な立ち位置だったポケモンたちも結構こうやって EX には追加してくれるというね感じなのかもしれません。そしてもともとシアンの砂浜にいたチコリータとかは残念ながら復帰ならずといったところで、ウトウトタイプこんな感じになりました。通常のシアンの砂浜との差で言うと、ミニ竜族が出現する、そしてジジーロン、アゴジムシも出現するという感じになってます。逆に出現しないのはキャタピー、ゴクリン、ラウドボーンということになっておりますね。ホゲータ族がいなくなっております。さあそんなわけでスヤスヤも見ていきましょう。通常シアンの砂浜では全部で70種寝顔があるスヤスヤなんですが、シアン EX では54種と結構狭まっていますね。見ていきましょう。まずいきなりピカチュウの登場がありません、シアン EX。 そしてピッピ、ピクシー、プリン、プクリン、ラッキーということで、これまでねシアンの砂浜におりましたラッキーは戻ってこられたよということで、ラッキー族が登場してくれています。ですがヤドン、ヤドラン、ガルーラ、バリヤードまでもいないということで、バリヤードいないのマジシアンにしか出てこないポケモンなんですけど、バリヤードいないんだ。シアン EX そんなことあるんだ。バリヤードの飴貯めたかったなバリヤードいない、マジということでね、ヤドン族、ガルーラ族、バリヤードがいなくなっております。さあ進んでいって、メタモン EV、ヤドキングも出現がありませんね。ヤドキングもいないんだ。でハピナスが戻ってきて、トゲキッスニンフィアが追加されております。フェアリータイプのフィールドであるということで、もともとね若草本島にしか出現しなかったトゲキッスニンフィアなんですが、シアン EX でも出てきてくれるということになってます。私トゲキッスの星1寝顔だかなんだかをねまだ見られてないので、ここで見られたら嬉しいなというところですね。そしてアブリー、アブリボン、キュアワーでホゲータ、アチゲータが出現しなくなっています。スヤスヤはちょいちょい変わってますね。ってことでスヤスヤタイプで出現しなくなったのはピカチュウ、ヤドン、ヤドラン、ヤドキング、ガルーラ、バリヤード、ホゲータということで結構減ってますね。その代わりラッキー族とトゲキッスニンフィアが追加されているということで、バリヤードが出てこないのマジで衝撃といったところですね。いやシアン限定ポケモンも結構容赦なく出てこないようになっています。さあ最後ぐっすりタイプ見ていきましょう。ここは通常シアンも91種、
EX も87種ということで、ほとんど差がない感じになっていますね。まずはゼニガメ族がいて、ゴルダックもおります。カモネギもいるよとなっていて、シャワーズがいなくなってる。ニンフィアはいますが、シャワーズはいないということで、シャワーズは若草 EX だったり、通常若草本島だったりでも見られるので、そこで見てね、みたいな感じになったんですかね。さあ、そしてワニの子アリゲイツオーダイルピーププリンウソッキー先輩、さすがに来られなかったかといったところでウソッキーがいなくなっておりますね。そしてウパーヌオーもいなくなっておりまして、スイ君スイ君は EX では若干出現確率が上がっているようです。そして水五郎沼九郎ラグラージが戻ってきましたね。水五郎族はおります。そしてポッチャマポッタイシエンペルトピンプクワシボンオーグルとなっていって、ウソハチマネネは残念ながら来られず、ウもおりまして、このハテナハテナハテナはルチャブルルチャブルということになっております。ということで、ぐっすりから出現しなくなったポケモンはウソッキー、ウパーヌオー、ウソハチマネネ、シャワーズですかね。そんな感じになっております。そして追加されたのが水五郎族だけかな。あとはピンプクが戻ってきたよという感じになっています。ということで、かなり衝撃的な、個人的にはかなり衝撃的な原種ウパーとマネネがいなくなるといったそんな調整になってますね。その代わりとしてはさすがに結構嬉しいか、ミニ竜だったりアゴジムシが追加されているということになっておりますね。ゴクリンもいないのもちょっと個人的には寂しいところではありますが、仕方ないかなというところで、チコリータとかもクワッスーとかもね戻ってこられなかったんですけれども、キモリとかいるし、というところなのかなと思いますね。そんな感じの出現ポケモンとなっております。皆さん的にはこれどうでしょうかね。これらのポケモンたち、特に絶食枠なんかにはコダック、ミニリュウ、ミニリュウいそう、コダック、ミニリュウ、キモリ、グレッグル、アゴジムシとかがウトウトの絶食枠なのかなみたいな感じで、スヤスヤは誰だろう、イーブイ、アブリー、あと誰になるんだろう、プリンピッピとかになるのかな。スヤスヤの絶食枠かなりやばいことになってそうなんですけどね、ちょっとやばそうですね。スヤスヤの絶食枠やばそう。そしてウトウトはいっぱいいますね。ゼニガメ、ワニの子、ピーププリン、水五郎、ポッチャマ、ピンプクワシボンみたいな感じかなと思います。ってことで、ウトウトスヤスヤは相当絶食枠絞られてそうな雰囲気がするので、ミニ竜狙いはもしかするとラピスラズリコハンよりもシアン EX ウトウトの絶食枠込みで探した方が出会いやすいなんていう状況にももしかしたらなってるかもしれませんね。ここは一つ注目ポイントかなと思います。そんなシアン EX の出現ポケモンとなっています。さあ、それではね、このエナジーについても見ていきたいと思いますけれども、ここもなかなかとんでもねえことになっておりました。ということでね、夢のかけらもなかなかちゃんともらえるようになっているんですが、マスター20、およそ1500万エナジーということで、若草 EX が1100万エナジーぐらいだったわけなんですけれども、めちゃくちゃ増えてるね、結構はちゃめちゃに増えているなという感じになっておりまして、マスターさんは、280万エナジーほどということで、若草 EX のマスターさんが250万エナジーほどなので、30万エナジーぐらい、ここはねそこまでは変わらなかったかなというところなんですが、しっかり伸びているので、私は今週一体マスターさんいけるんでしょうか。さすがにいけるとは思ってるんですが、デバフがきつすぎて、ひっくり返っている可能性もあるのかなといったところであります。ちなみにスーパー1はどうだい？スーパー1変わってないですね。30万9675ということで、いつもね伝説イベントの2週間目には大きいカビゴンが出現してくれるかなというところなんですが、そこのエナジーはその一番ねエナジーの大きいフィールドのスーパー1に合わされるということで、若草 EX と変わらずという調整になりましたね。スーパー2以降からがシアン EX どんどんエナジー差が開いていくという感じになっていますね。そんな感じであります。シアン EX です。
そんな感じで一応ね、適正チーム SP とかも若草 EX よりは4000ぐらい増えているということになってるみたいです。27000って相当ですよ。私のフルメンバーでそれぐらいいけるかいけないかぐらいなので、やっぱ難易度はもう本当にはちゃめちゃと。ね、しかもバフもはちゃめちゃなので、もうはちゃめちゃということになっているかなと思います。シアン EX です。さあ、そしてね、その他の項目で言うと、アチーブメントとかもすでにね、追加されていたんですけれども、ここ見ておこうかなと思います。アチーブメントシアン EX ということで、ここね、事前にちらっと見てみたんですけれども、若草 EX と内容的には特に変わらないですね。スーパー1で万能飴、ハイパー1でポケサブレ2枚、ハイパー4で夢の塊 M、マスター2で万能飴 M、マスター5でスーパーサブレ、マスター8で夢の塊 M2 個、マスター11で万能飴 M2 個、マスター14でハイパーサブレ、マスター17でサブスキルの種、マスター20でメインスキルの種といった感じで、EX フィールドはこれでいくという感じなのかもしれませんね。EX のアチーブメントでした。さて、他に見ておかなければならないところってどっかあったっけかな。ちなみに今週の私の木の実は1回木の実ガチャしましたね、フェアリー鋼地面ということになっておりまして、なんとかねフェアリーと鋼を引くことができたので、鍋拡張はなんとかやっていけるのかなというところなんですけれどもね、もうミルクがとにかく集められないし、料理チャンスもできなそうで、あまりにもひっくり返っているというね現状となっております。あとそうだ、1個お香も見ておきましょうかね。 EX のお香だったんですが、私本日ジジイロンとなっておりますみたいな感じで、誰のお香が出てくるんでしょうかね。ここはねまたちょっと情報待ちになるかなと思うんですけれども、ジジイロンがいるのであればツボツボとか、カイロスヘラクロスとかとかカモネギとかいてもおかしくないのかなとは思うので、若草 EX みたいにね、各タイプ一周みたいな感じなのか、なんかもう強力なお香が揃っているという感じなのか、とにかくジジイロンのお香が出てきてくれるということで、結構はちゃめちゃですよね。そんな感じになっております。それ以外ね、この何タイプのポケモンと20時間眠ろうとかは若草 EX と特に変更はない部分になっておりますね。そんな感じのシアンの砂浜 EX となっています。ってことでね、このお昼になったらまたね BGM も荘厳なものを聞かせてくれるのかもなというね期待に胸を躍らせながら待っていきたいと思いますけれども、いやデバフ 35% マジでやばくないで本当にやばいなということで、マジで今回このねカレーフェス鋼木の実ジバコイルの木の実を引くことができたので、鍋拡張なんとかなるだろうとは思ってるんですが、本当にそういうねヒーラーだったり鍋拡張だったり料理チャンスだったり、そういった部分のスキルを使うポケモンたちの木の実がヒットしなかった時の難易度、なかなかとんでもないことになりそうだなと思うので、いいキャンプチケットをこのシアン EX とかのために取っておくなんていうのも今後有効になってくるかもしれませんね。プレパスとか入ってる場合はちょっと毎月のキャンチケをどっかのタイミングのシアン EX のために取っておくみたいな動きも有効だったりとかすると思いますし、やっぱりねメイン木の実をしっかり厳選していくじゃないですけど、いいイベントのタイミングでは狙っていくなんていうことも一つ大事になってきそうだなと思いました。そんなまさかの、デバフ 35%、 そしてミニ竜が登場してくれるシアン EX となっています。ということで私はもうゲンシューパーやマネネが出てこないことにひっくり返りきっているわけですけれども、皆さんのシアン EX の評価もお聞かせいただけますと幸いです。ということで、フィールドボーナス上げてからぜひね楽しんでいただけたらなと思います。そんなシアン EX 速報でした。ということで、ここまでご視聴いただきまして誠にありがとうございます。お相手パルでした。よろしければ動画にグッドやハイプで応援いただけますと動画の拡散につながりまして非常に心強い助けとなります。朝早くからご視聴いただきまして誠にありがとうございました。
それではね、サマーフェスティバルの1週間楽しんでいきましょう。私は鍋拡張はギリ落とさずに済みそうなんですが、料理チャンスがどこまで頑張ってもらえるのか、まあ1週間通してね、こんな感じだったよっていうのもね、毎日のリサーチとかでお伝えしたいなと思います。まずはこのデバフ 35% の1週間楽しんでやっていきたいなと思います。今週も元気にいってらっしゃい。またね、バイバーイ。